どうぞ。あのね、シャツの名前をね、女性の名前ですら覚えないんでね、ましてや男性の名前なんかなかなか覚えないから、質問の冒頭にお名前とお尋ねお願いします。ご質問ある方いらっしゃいますか。はい。最初の話は、はい。女性たちの対決の話なんですけれども、あれは、すぐ現金ができなくても、復興財源では続けられるということで、いやこれはだからさ、直ちに処分できるわけないけどね、だけど優生法案が成立すれば、今がもうクズ株になっちゃってるけどね、これは有料株に蘇っていくわけだから、これはね、もう3分の2を、ね、うまく売却していけばね、2、30兆なんてのは簡単に出てくるね。先週ちょっと言葉足らずで申し訳なかったんですけれども、この行政改革法と予算の関連法案ということで、予算の関連法案として、小川議員がそういうふうにして、テストで成立させるっていうことをしたいっていうふうにおっしゃってたんですけど、その関連法についてはどういうふうにお考えでしょうか。いや、関連法案って言ったって、それはね、予算書の中にね、今売却しもね、できる状況ないわけですよ。通ってないんだから、もうね、それを書き込むことはそれでできませんよ。だけど例えば、国債の償還財源としてね、当てていくということができるわけだからね、できるわけだから、三条線の中でね、それを予定として、そういう意味では増税をしなくなってね、思い切って、ちゃんと償還のね、確実にできる財源が明示されるわけですからね、何もそれをこだわる必要はない。さっき新聞で見たんですけど、昨日の、まあ、新聞なんか読まないですよ、うん、だから新聞なんか読んであんた知りませんでございます。はい、はい、あれなければ終わりですよ、はいはい、よろしいですか。どうも、新聞の吉村と申しますけども、政府税調が増税案、2つの増税案と、例外収入については増減という額を、決めましたけども、それについてはどのように。それは今、我が党としては、政府税調との関係でも、また党税調とかね、民主党の党税調との関係でも、我が党がこうやるべきという主張を連日強くやって、昨日もこれでしょ。幹事長、政調会長会議の中で、強くうちから話をしてますし、そういう意味では民主党がワンサイドで決めることはできません。連立ですから、これは不可能です。何が関連なんです。民主党政調は今その5兆円という税外収入の枠を少しでも上積みしようというふうに言って前原さんがやってるんです。それは当然ですよ、ね、だからさっきも話したように、彼女のね、お話したようにね、郵政局が売却可能な状況、この改革法案を成立をさせてね、きちっとした郵政事業が行われるようにすれば、これが将来の国債のね、復興債の財源として予定できるわけですからね、増税に頼らずに、国債という形で処理できるわけでしょ。だから増税バイルとしなくてもいいよ、ね、選択する。それどうだよ。他にご質問ございますか。あれば、はい、テレビ朝日の白川と申しますが、はい、ちょっと確認になってしまって恐縮なんですが、少なくとも今政府税調の方で示された、所得税と法人税を組み合わせたもの2案については国民進党としては、そんなものでそんなこと言ってるだけのことだろう。今の段階では言ってることだけやってるだけで、パンパカパーンってやってるんだよそれだけのことだよ。自民党政権下でもさ、時もそうでしょ、政府税調がパンパクパーンってやってさ、党税調がやってパーって決めてるでしょ、ね、他にご
それはああいう形できちっと決めていけることはありえません。ありえない。で、私が断定的に言ってるのは強気で言ってるにはそうなんです。政治の実態はそうなんですね。はい、何かありますか。はい、はい、世界旅行でございますけれども、冒頭の挨拶で言っておられました、第二の維新も第二の維新を行わなければならないということでございますけれども、まあ毎日場合によってはその政界再編ということもありうるということを含みの意味でのお発言なのかどうか、まあ、そのあたりをお聞きしたいです。私はね、政治を論家じゃありませんから、未来をどうこうね予測しての評論は記者会見ではいたしません。しかし間違いなくやります。国民主党ね、大の自信を得ますから結果で示します。